急停車大変失礼いたしました。この先の踏切の安全確認いたします。少々お待ちください。安全確認いたします。お待たせいたしました。安全確認が取れました。まもなく運転を再開いたします。電車を置きますのでご注意ください。